Nash Music Library. Nash Music Library. Nash Music Library. 東海、北陸、近畿の天気予報をお伝えいたします。まず最初に明日の天気です。静岡、晴れ。石川、曇りのち雨。富山、晴れ時々雨。福井、滋賀、晴れのち雨。岐阜、晴れ時々曇り。その他の地域は晴れのち曇りです。続いて気温です。静岡の最高気温は21度、最低気温は10度です。愛知の最高気温は18度、最低気温は7度です。岐阜の最高気温は18度、最低気温は6度です。富山の最高気温は14度、最低気温は7度です。石川の最高気温は15度、最低気温は9度です。福井の最高気温は16度、最低気温は8度です。京都の最高気温は20度、最低気温は8度です。滋賀の最高気温は16度、最低気温は6度です。三重の最高気温は、20度、最低気温は7度です。奈良の最高気温は20度、最低気温は7度です。和歌山の最高気温は20度、最低気温は10度です。大阪の最高気温は20度、最低気温は11度です。兵庫の最高気温は19度、最低気温は12度です。続いて降水確率です。静岡 10%、和歌山 20%、京都 40%、滋賀 50%、福井 60%、石川 70%、富山 80%、その他の地域は 30% でしょう。続いて警報注意報です。東海、北陸、近畿には注意報が出ております。詳しい情報はウェブサイト等をご利用ください。東海、北陸、近畿の天気予報をお伝えいたしました。